今月に入ってから私の母校の中学校の大会がありました。3年生はこれで引退試合というのは大会だったんですけども、結果から言うと結構厳しかったですね。普段一緒に練習して教えている中学3年生。3年生はね、甲子園入ってからすごい伸びたんで、かなりいいプレーしたんですよ。いいプレーしたんですけども、周りがもっと上手かったという感じですね。全力を出し切ったら良かったかなと思うんですけども。で、個人戦について言うと、私は中学校の頃よりも、区の大会から市大会に上がる。で、市大会から県大会に上がっていくわけですけども、最初その区から市に上がるところのハードルがかなり上がってるなという感じがしたんですね。これは2つ原因があって、1つは人口増加、2つ目が用具の進歩ですね。1つずつ見ていくと、まず人数の増加ということで、私が卓球部に入ってやっていた時代というのは、まだ卓球は暗いと言われていた時代で、卓球人気はありませんでした。もうテレビ放送もないし、もちろん YouTube もないし、ということで、卓球部の人数が少なかったことと、あと、卓球部がある学校も少なかったです。ということで、人数がまず少ない。で、私の地域のことを言うと、区大会から市大会に上がるのには、体育大会でベスト8、プラス2、3人ぐらい、そこ前後するんですけども、年によって。その区大会のベスト8まで勝ち上がった人が、市大会まで行ける。ということで、それは昔も今も変わらないわけですね。とすると、その出場している人数が多ければ多いほど、やっぱり行ける人数が限られているとしたら、その市大会に上がるハードルはかなり上がりますよね、自然と。で、人数ですね、私の時代と比べたら3倍ぐらい増えたかなと思うんですよね。とすると、私の時代だと大体、2回勝てばいけたかな、市大会に。だけど今は5、6回勝たないと市大会に行けないということで、かなりね、厳しいですよね。もちろん体力的にも今の方が厳しいですし。そういうことで、卓球の人気が出たことは非常に嬉しいんですけども、その反面、大会で上に勝ち上がるためのハードルは結構上がったかなと思いますね。で、市大会にもし行ってしまえば、市大会に行ける人数は限られているということは、市大会に出場できる人数は限られている。そこから県大会に行くということは、ハードルはあんまり変わらないかなと思うんですけども、市大会の場合ってエントリーすれば誰でも出られるわけで、区大会ですね。最初の区の大会、一番、だんだんその地域からどんどん勝ち上がって上に行く、最後は全国に行くわけですけども、最初の一番下の地域の大会というのは、エントリーすれば出れるわけです。誰でも出れるわけですから、中学生。ということは、やっぱり人数がどんどん増えていけばいくほど、そこから市に上がるためのハードル、そこは非常に高くなりますよね。ということで、そこはまず一つ、市大会に上がるための、ハードルが上がったポイントの一つです。で、二つ目は用具の進歩ですね。今はね、スピン系電ションがもう当たり前のように使っています。特に、1年生だと、やっぱりエースレバーとかマーク5とか、そういう、かつてあったラバーから始まる人ももちろん多いんですけども、2、3年生になるともうね、スピンキレーションみんな使ってますよね。で、テナジーとかやっぱり値段がすごい高いものに関しては、まだ使ってない、3年生でも使ってないということはあるかもしれないんですけども、それでも、5000円前後のスピンキレーションだったら、結構みんな使ってるわけですね。中学生だと、ファスタークとか、あと、ベガとか、ラクサとかもそうですよね。5000円前後で買えるもの。そうするともうスピンキレーションを使うのが当たり前というふうになってるわけですね。そうするとどうなるかというと、自然とそのラバーの力によって上回転対上回転になりやすい。ボールが弧線を描いてスピードがあって入ってくれる。で、サーブとかも自然に切れてくれるということで、技術のレベルは全体的に上がった感じがしますね。で、私の時代というのは、テンションラバーがまだ出始めた頃ですね。私は中学1年生の時に確かプライスが初めてから出てたかな、確か。それは世界初のテンションラバーということで、エネルギー内蔵型ラバーというふうに言ってましたけども、突然5000円のラバーが出て、それまでスレーバーとかが2800円、JO ワールドナーが2600円、マーク5も確か2800円ぐらいだったかな。そこが当たり前の時代に、いきなり5000円のテンションラバーと出て、出たばっかとで、使う人はまずいなかったかな、中学生では。で、その後出てきたのが、ヨーラのタンゴ、それからニッタクのモリストですね。これドイツ系のラバーで、
天蔵を使ってたかな、確か技術的には。なのでちょっと似てるラバーではあるんですけども、その2つはまあまあ安いかな、5000円までは1点ラバーということで、そういうのが出始めてからちょこちょこまあ増えてきたかなという感じで、私は中学3年生ぐらいだと、まあちょこちょこ転生系ラバーいるというぐらいの感じで、なので、まあ、特にコントロールも良くなかったんで、今はスミケテンションだと、もう勝手に当たればすごいボールが入ってくれるという感じですけども、当時のテンションラバーというのは値段が高くてすごいボールが出るんですけども、コントロールはちょっと難しいという感じで、まあ、そのプライスとか、あと、まあ、タンゴとモリストは良かったのかな、あとそのもう一つ出たタンゴエクストリーム、これはね、まあ、ロソフは使って有名になりましたけども、ちょっとコントロールするには難しいという結構ハードヒーター向けのラバーで、プライスも課題系ですね。でタンゴとモリストに関してはちょっと柔らかいという感じで、タンゴが確か3900円だったかな、でタンゴエクストリームが4400円ぐらいということで、値段も高いラバーというのは振動はすごいけどもコントロールも当分難しいということで、使っている人はそんなにいなかった。で代わりにですね、そうスレイバーとか、マーク5、ジオガードな、この辺が王道だったわけですけども、それにスピードグルーを塗るというのが当たり前でした。これね、中学生でも当たり前のように塗ってたんですよね、当時は。その効果とかあんま考えないで、もうすごい匂いがするの、あのスーパーロングチャックとか、あとジオフラッシュグル、ノリコクリーンとか、そういうのをね、練習とか試合の前にこうラバー剥がして、もう塗りまくって、もうすごい塗って、塗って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 、排水を無理やり押さえてみたいな、結構当たり前にやってましたね、こういう方の人は。今じゃもう考えられない光景ですよね。なんで、そのテンションでもぶっ飛ばすみたいな、そういうこともあったんで、まあ、上手い人、まあ、上手いレベルにかかわらず、まあ、グルを使わない人は本当に使わないし、もうそうじゃなければ結構当たり前のようにグルを使っているという時代でした。そうするとどうなるかというと、試合がですね、何本もライは続かないんですよ、試合で。安定して入んないんで。なんでサーブで得点する、あるいはツッツキで得点する、あるいはループかけてスマッシュとか、そういうパターンですね。もうドライブ対ドライブで打ちたいということはあんまりない。ラリーが続く回数というのは今とはやっぱり圧倒的に少なかったですね。でも強い人はもうループかけて一発でドライブ、回転量で点取る、あるいはループかけてスマッシュ、まあ、あのテンションの力でスマッシュしちゃうというね、あのグルーの力でですね、そういうプレーがメインだったんですけども、今も区大会のレベルからもう結構ちょっとチキータ系が入って、上回転対上回転で打ち合うというね、もう本当に用具の進歩というのはすごいなというのを感じました。もちろんそういうすごいラバーを使っていいボールを打ってってことは、でそのスピーキーテンションをみんな使っているということは、そういう棒でお互い普段から練習で打ち合っているということですから、当然ね、練習内容もレベルが上がって試合のレベルも上がっていくということですよね。用語の進歩というのがその技術レベルの進歩、試合内容 の向上ということにもつながっていたという例ですね。まあ、ラケットに関してもですね、今かなりもう特殊素材系が多いですよね、種類が。まあ私の中学の時はまあカーボンと、あとアリエットカーボンは結構ね、その当時は割と新しい方だったのかな。ビスカリア、アイオライト、あとコファイトとかですね。で、まあカーボンだと、プリマーツカーボンとかゲルゲリーとか、グルーバーカーボンとか。で、アリエットだと、カット用のレトリーバーとか、ムーンビームとかですよね。で、他には、ニッタクのケブラーとか、そんな感じで、まあ、5種類ぐらいですかね、特殊素材といっても、カーボンを中心として。今すごい多いですよね、バタフライだけ見ても。なんか GL カーボンとかなんちゃらカーボンとか、あと他のメーカーでも特殊素材いろんなもの出したり、カーボンと混ぜてなんか新しい素材作ったりとか、そのインナーなんとか系っていうんですかね、そういうのはすごい多くなった。そこもね、そのラバーとラバーのほどの進歩ではないんですけど、そこもやっぱりその用具の進歩は技術の進歩に結びついているというところであると思うんです。で中学生でもそういうところは普通に使っているわけですから、当然それに比例して技術レベルも上がっていくというところで、先ほど言ったような人数の増加と技術レベルの増加というところで、まあね、卓球が本当に進歩してるなというのを感じました。まあ、進化って言ってもいいのかな。そこは私の中学校の時代とはかなり違うところなんで、だからやっぱり教える際にはね、自分の経験だけで教えるのは非常に危険で、まあ、常に最新の卓球を追いながら、まあ、基本の体の使い方とかはもちろん変わらない部分もあるんですけども、しっかり、今最新の時代を研究する必要はあるなというのを感じました。で、用具に関しては、プレイスタイルと結びついてますよね。で、今はもう本当に両面裏ソフトの先ほど言ったようなスピンケーテーションの攻撃型というのが 95% ぐらいですかね。
カットマンはね、区大会の中では、いなかったかな、まともなカットマンは。ちょっとカットっぽいことをしている人はいたんですけども、まともなカットマンは一人もいない。で、バックツーだかを使っている人はまあ何人かいたかなっていうぐらい。で、ペンホルダーはね、2人ぐらいかな。結構人数全体で中にかなり少なかったです、ペンホルダーは。ペンホルダーは入れたとしても、やっぱり中国式で裏面も使う人ですよね。私の時代はまだ半分ぐらいは日本式ペンは全然いたんで、そこもだいぶ変わりましたね。日本式ペンもね、いてくれた方が僕は面白いと思うんですけども、なかなかね、見本になる選手が今いない。で、打てる用具も圧倒的に一定感度が多いということで、どうしてもペンホルダーは忘れられていく、捨てられていく存在ではありますよね。で、まあ、スミッケテーションがメインで、表も、まあまあいたのかな。ちょっと見た目ではあんま分かんないんで、表と裏っていうのは、ね、プレーで、そこまでものすごいプレーの変化っていうのはないんで、でも表はね、まだ戦えるかなって感じはしました。ワーション自体よりはまあ減ってると思うんですけども、やっぱりね、マイティアス・ファイクとかもいますから、あと伊藤今。なんで、シェイクでどっちか表にするっていう人は、まだまだ、戦える、区大会でも市大会でも、そういうレベルにあると思うんで、表もやっぱり、ね、天正系出てますからね。ということで、表はまあまあいる。で、つぶらかはかなり少ない。アンチもいない。で、やっぱり裏ソフトがメインになっているということは、練習でやっぱり裏ソフトで打ち合ってるわけですよね。ということは、こういう1枚ラバーだとか、あとさっき言ったつぶらかとか、あと、アタックエイトみたいな変化系表、それからアンチとか、そういう他の人は使えないラバーを使うということが、試合の勝利に結びつく可能性もあると思います。やっぱりね、中学校の時代短いですから、例えば1年生の部活が入って始めて、まあ大体4月開入部で5月が本入部なんで、そっから3年生といってもやっぱり夏で終わっちゃうんで、3年生の7月だとしたら2年2ヶ月しかないわけですよ。その中で本気でこの人数がすごい多い中で試合で勝とうと思ったら、誰でも使ってるような裏ソフトを使ってシェイクハンドでやるよりは、変化のあるラバー、変化のあるラケット、ラケット、こういうのもちょっと試合で使えるかどうかわかんないですけど、ペンホルダーとかもそうですし、やっぱりね、他の人とは違うことをするっていうのも、勝利を勝ち取るためには一つのいい選択肢なのではないかなと思います。もちろんね、やっぱりいいプレーを、トップ選手を見るとやっぱり裏ソフトのシェイクハンドなんで、やっぱりそういうプレーを、ね、したくなることになるんですけども、その短期間の中で勝利をつかんで3年生の最後の大会で上に行くことを考えたら、そのやっぱり他の人と違うラバーを使うということはかなり有効ではないかと思います。そこもね、今後ちょっと研究して、裏ソフトで強い人は強いんで、それはいいんですけども、そうじゃない場合、違う選択肢を模索するという、その用具の選択肢ですね。そういうことも今後、勝利に結びつけるために、いろいろね、そういう道も考えていけたらいいかなとは思ってます。ということで、今回は、中学の試合に見る、技術の進歩、用具の進歩に伴う技術の進歩、卓球の進化ということについてお話ししました。ご視聴ありがとうございました。